はい、ケンジでございます。今日はちょっと役員の方に来ております。で、今日は何をしに来たかというと、こちら、はい、アディダスのスニーカーなんですけど、スーパースター2というやつの TL ドットっていうやつですね。この内側と外側の3本ラインが緑とオレンジでなかなか気に入ってるんですけど、で、まあ、家にもね、何足かあって、で今も、履いてるんで、今のやつちょっと見てもらおうかな。よいしょ。はい、今のがこれですね。このペイズリー柄っていうんですかね、この茶色いスニーカーなんですけど、で、いろいろ切り替えながらね、履いていってるんですけど、一番履いてる期間の長いこいつがですね、もう、こう見てもらったら分かるかな、このかかとがすり減っちゃって、まあ、穴開いちゃってるんですよね。で、さらにはこのかかとの部分、ね、こう擦れちゃって破れちゃってるんですけど、この辺をね、まあ、新しいのがもう生産がストップしてるので新しいのもないし、中古とか売れ残ってるものとか探したんですけど、まあ、国内にはどうも見当たらないということで、修理しようと、リペアですね、しようかなと思って、ただ、まあ、靴とかカバンの修理しているところが、役員にあるということで、今日はちょっとやってきてみ、ました。で、初めて行くお店なんでね、場所もちょっとわ、からないので地図とか見ながら行ってみたいなというふうに思っております。それではお店の方に向かってみたいと思います。頼んできました。まずかかとの部分的なリペアですね。前面ではなく部分的、かかとの部分と、あとかかと内側の部分ですねを、まあ、かかとのスポンジというか革の部分張り替えですね、をお願いしてきました。価格は右左両方合わせて、かかとの底のソールの部分が2500円と、革の内側の革の張り替えで、3500円かで、合わせて6000円と消費税ということでした。で、仕上がりが2週間ほどかかるということで、お願いをしてきました。5月の連休明けですね、にいいものが届きます。